アーイシャ伝承。ある女性が預言者、彼に平安と祝福あれに、月経が終わった後の沐浴について尋ねました。預言者、彼に平安と祝福あれは、彼女にどうすればよいかを教え、ムスクの香りの布で身を清めなさい、とおっしゃいました。女性は、それでどのように身を清めればいいのでしょうか、と尋ねました。預言者は、アッターよ。それで身を清めなさいとおっしゃいました。私は彼女を引き寄せ、血で汚れた部分をそれですりなさい、と言いました。サヒーフ、アルブハーリー314。アーイシャ伝承。あるアンサリーの女性が預言者、彼に平安と祝福あれに、月経が終わった後の沐浴の仕方を尋ねました。預言者は、ムスクの香りの布を取り、それで陰部を3度洗いなさい、と答えました。預言者、彼に平安と祝福あれは恥ずかしそうに顔を背けました。そこで私は彼女を引き寄せ、預言者、彼に平安と祝福あれが何を意味していたのかを彼女に伝えました。サヒーフ、アルブハーリー315。ハディースの説明。預言者、彼に神の祝福と平安あれは、女性たちに月経後及び出血後の身を清め、沐浴する方法を教えました。彼は、慎み深さを考慮しつつ、上品で丁寧な方法でその方法を説明し、女性たちにこれらすべてを教えました。そして、それをムスリムの女性たちにも教えたのです。このハディースの中で、信者たちの母アイシャ、彼女にアッターの慈悲あれは、ある女性、アスマー・ビント・シャカル、あるいは別の人物だったという説もありますが預言者、彼に平安と祝福あれに月経後の儀式的な沐浴の方法について尋ねたことを語っています。預言者、彼に平安と祝福あれは彼女に答え、儀式的な沐浴の方法を説明しました。儀式的な沐浴の方法を説明した後、彼は彼女にこう言いました。ムスクをつけた羊毛か綿の布を取り、それで身を清めなさい。つまり、ムスクの香りのする布で身を清めるということです。香水を使う目的は、不快な匂いを防ぐことです。彼女は香水で身を清める方法を知りませんでした。そこで預言者、彼に平安と祝福あれは、彼女に、それで身を清めなさいと繰り返しました。彼女が理解できなかったので、預言者は、アッターに栄光あれ、それで身を清めなさい、と言い、どうして彼女がそれを理解できなかったのかと驚きました。アーイシャは言いました。そこで彼女はそれを私に差し出し、私は、血の跡がついた布で身を清めなさい、と言いました。つまり、膣のことです。これは儀式的な沐浴後のスンナであり、義務ではありません。預言者、彼に平安と祝福あれは言いました。彼は彼女にグスルのやり方を教えました。彼は、取りなさいと言いました。アルカルマには言いました。これは彼女に教えたと言ったことの説明です。もし問われるなら、グスルとは水を注ぐことであり、1秒もかけないことなのに、どうしてこれがグスルの説明になるのでしょうか。答えは、質問はグスルそのものについてではなく、誰もが知っていることです。むしろ、それよりも大きな金額についてでした。月経時のグスルの方法は、大不浄のグスルに似ています。グスルの説明はアイシャ、アッターの慈悲がありますようによって伝えられています。彼女はこう述べています。アッターの死と彼に平安と祝福あれが大不浄のグスルを行う際、まず手を洗い、次に右手の水を左手に注ぎ、陰部を洗い、次に身を清めます。次に水を取り、指を髪の根元に差し込み、頭に3つか耳かけてから、残りの体にも水を注ぎ、最後に足を洗います。女性は月経後にグスルを行う意思があり、その後はハディースに記されている通りに行うべきです。髪をほどく必要はありません。ムスリムはサヒーフの中で、サラマ、アッターの慈悲がありますようにの伝承としてこう伝えています。私は言いました。アッターの使徒よ、私は髪の濃い女性です。性的な汚れの後のグスルのために、髪をほどくべきでしょうか。別の伝承では、月経の後にも同様にすべきでしょうか、とあります。彼はこう言いました。いいえ、頭に3つかみの水をかぶるだけで十分です。月経後のグスルには特別なジクルはありませんが、グスルの初めに、アッターの魚名において、ということが推奨されています。このハディースは、預言者、彼に平安と祝福あれの慎み深さと善良な人柄を描写しています。また、特に男性が女性の前で、また女性が男性の前で、局部について言及する際の慎み深さ、そして遠回しな言葉遣いや不快な言葉を避けることも描写しています。それを口に出す際は、尻込みして恥ずかしがり、はっきりと口に出すことは控える。このハディースは、知的で知識豊富な女性が概念を伝え、他の女性に教える役割を強調しています。このハディースの効用には、以下が含まれます。月経中の女性がグスル、儀式の沐浴を行う際、少量のムスクを香水として、または香りのついたムスクの大型を使用することが推奨されています。月経後にグスル、儀式の沐浴を行う際に女性がすべきことが説明されています。女性が学者に質問することは、たとえ慎み深さが求められる症状であっても許されています。驚きを表現する際には、
アッラーを称えることが推奨されています。局部に関する婉曲表現を用いることが推奨されています。学習者には親切に接し、理解できない者には寛容であることが推奨されています。女性は不快な匂いを消すために香水をつけるようにという命令からもわかるように、人はたとえ生まれつきの欠点であっても、それを隠すことが求められます。これは預言者、彼に平安と祝福あれの善良な性格、寛容さ、そして謙虚さを際立たせています。